は絶好のコンディションです。フットボールファンの皆さん、お待たせしました。こんにちは、ジョン・カビラです。解説はおなじみの中西哲夫さんをお招きしています。中西さん、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。マスターリーグディビジョン1第3節をお送りいたします。これが本日の対戦カードです。さあ、キックオフです。チャンスボールになるか。スペースができている。これはゴールキック。つながればチャンス。華麗なドリブル。果敢にスライディング。ピッチを優雅に徘徊します。シュート。これはゴールキック。オフサイドにはにならなかった。反応できません。あ、失敗。がっくし。ほほほ。これはゴールキック。ちゃんと狙って打ってほしい。前が空いた。さあ、ここからどう攻める。シュート。
ーパー、ビューティフォーゴール、素晴らしいゴールです。さあもう一度見てみましょう。蹴り込んだ、危ない、おっと足がかかった、出た、コーナーです。さあチャンス到来、マイナス方向へのパス、主審笛を吹いた、うわー、これは危険なタックル、退場でしょう、間違いなく。ここは集中しなくてはなりません。シュート、ここはキーパーがキャッチ、ヘッドでパスを送る。さあどちらがボールを支配するのか。ここで前半終了。前半戦が終わったところで途中経過をお伝えします。得点は1対0。さあ中西さん、ここまでの試合どうご覧になっていますか。そうですね、もっと早い展開の攻撃を意識してほしいですね。はい、どうもありがとうございました。それではこの後も試合をお楽しみください。さあ後半戦キックオフです。転がして味方が攻めしてますよ。フォローが遅いですね。これはゴールキック、狙いすぎたようです。キラーパスになるのか、シュートミス、スタンドから吐息が漏れます。さあここからどう攻める。後半15分経過。スポットライトから逃れようとするかのごとく華麗なドリブルを披露しています。ドッチャンゴールか、交代する選手がピッチサイドで準備運動を始めました。
遮断なパス交換。スローイン。シュート。ああ、この、言いたいけど言えない。スライディング。攻めきれない。後半35分をすでに過ぎました。フィールドを走破します。ファーできた。これはゴールキック。前が空いた。クロス。スローインです。スローインです。ナイスファイト。おっと、ここで試合終了の笛が鳴りました。1点差というまさに白氷を踏むようにして勝利を挙げました。それではまず中西さんに試合について伺いましょう。はい、非常に見応えのある試合でした。はい、どうもありがとうございました。残念ですがこの辺でお別れの時間です。実況は私ジョン・カビラがお送りいたしました。解説は中西哲夫さんを迎えてお送りしました。中西さん、どうもありがとうございました。失礼しました。それではフットボールファンの皆さん、またお会いしましょう。さようなら。